ですか？そうですね。大体僕が翔吾くんと出会ったのは、大体ですね、僕が箱崎クラブに入って、大体だったですかね。まあそのくらい、そう、大体そのくらいですね。で、そのうち大体翔吾くんがまあ、どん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 、大体、株が上がってきて、大体、そうですね、2年前くらいからですかね。大体、そうなんです。だから今僕はここにいるんです。はい。大体だから、翔吾くんは、大体、そうですね。はい。別に怒ってなんかないよ。ただお前の諦めた姿が嫌いなだけ。oh, 下を向いてないで、次は頑張れよ。結果より気持ちだろ。俺らに必要なのは頭抱えないで周りを見てごらん。素直に頼れば支えるから。辛い時はそっと後ろを見てごらん。俺たちが頷いてあげるから。共に励まし合い、生きてゆく笑顔の日々を。お前の小さい背中見た金前だからこそ余計なこと言いた。金欲しいのは慰め、キスの舐め合い、安っぽいそんなこと俺にはやれない。とかくとやかく言いたくはない。くだらない言い訳も聞きたくない。俺も悔しい、分かってんだろ。南へないとこで戦ってんだよ。どうしようもない時は俺らだろ。共に越えただろ、やってこれただろう。周り見ろ、いるぜ僕の仲間。言葉はいらねえ、気持ち届くのだから。泣きたか泣けよ、涙も汗もいつか報われる。信じてゆけよ、いつまでたっても変わらない。お前は俺たちの仲間。悲しい時だけに泣くんじゃないだろう。俺たちは共に立ち上がり、共に喜び合い、支え合う涙の日々を。そこで諦めるのか、ここまで来たのにやめるのか。悔しかったらそっから立ち上がれ。超えてきただろう、お前のやり方で。忘れんな、俺ら友でありライバル。薄っぺらな関係ではないはずだが、ポンと気付けりゃ支えとなる。俺だけじゃない仲間、体を張る。辛い時こその俺らで、互いに支え合ってこれまで。ここからでもお前は見えてるから、本気のお前も知ってるから。お前笑う日俺らも笑おう。泣く日あるならば共に語ろう。そうしてここまでやってきたから、誰何言おうか俺たちは仲間。走り続けた。
仲間じゃないだろう。俺たちは共に悔しがり、共に励まし合い、生きてゆく笑顔の日々を。悲しい時だけに泣くんじゃないだろう。俺たちは共に立ち上がり、共に喜び合い、支え合う涙の日々を。なんでそんな言ってワイルドだろうぐらい一回ぐらい言ってよ。これ使うんやないと。使わんいいけ、絶対使わんけ。一回だけ、一回だけ。セットするけど。どうも、アクサクラブです。翔くん、結婚おめでとう。おめでとう。いやー、そろそろ行っちゃいますかね。行っちゃいますよ、せーの。はいはい。ここじゃないだろ、バカ野郎。違う、もう一回、行くよ、せーの。マジ行く？
残すぎやろそれ。ピースしようし、バカだ。